さんこんにちは。大輔ラブ4です。はい、今回はちょっと初投稿ということなので、初投稿なんですけど、はい、ちょっと、自己紹介とかもなくなんですけど、はい、もう提供の方入っちゃっていいですかね。すいません、早速なんですけど、はい、まずはじめにこちら、ポストカードですね、キスマイの。はい、こちら提供できます。はい、よいしょ。次に、はい、こちらと、あとは、よいしょ。はい、あとこちらの二階堂くんのコレクションカードですね。はい、こんな感じです。こちらも提供できます。誰々の、コレクションカードとか言ってくれれば買います。はい、あと千賀くんですね、コレクションカード。はい、まずこちらが1番、2番になります。よいしょ。はい、こちらも、お願いします。で、次に、はい、ブロマイドですね。はい、こちら、千賀くんの42番、千賀くんの15番になります。よいしょ。こちらもぜひよければ希望してください。で、次に、そうですね。はい、ミニカードいきます。はい、こちらは横尾くんの、1番が2枚あります。はい、こちらも横尾くんです。2番になります。すいません。で、よいしょ。横尾くんの3番になります。はい。で、次、千賀くんいきます。はい、こちら、千賀くんの1番。千賀くんですよね。はい。千賀くんの2番。千賀くんの3番。千賀くんの4番になります。よいしょ。はい、次は、北山くんいきます。1番。こちらが2番。3番。こちら4番。はい、5番になります。次、二階堂くんいきます。1番。2番。3番。こちら4番になります。よし、こちらもぜひよければ希望してください。よいしょ。じゃあ、やばい。すいません、ちょっと待って。はい、次に公式の方に入りたいと思います。よいしょ。ではちょっと一回開けますね。よいしょ。はい、公式の方ははい、こ
ちらのサマリーの藤ヶ谷2枚になりますね。はい、こちら提供できます。こちらはすいませんがトレのみとなりますので、はい、お願いします。新規なので、送料負担とかははい大丈夫です。はい、こちらの藤ヶ谷くん、こちらも提供できます。こちらもトレのみとなります。よいしょ。はい、では、今回はこれぐらいで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。大輔ラブ4でした。バイバイ。